そうすると左の方、あ、右の方がものすごい揺れますけど、これはこの黒い、方の建物と白い方の建物の違いは、こちらは耐震化された建物なので揺れません。それでひどい地震が来るとこういうふうに落ちないようにするという場合は、これにこちらに見たようにこの筋交いとか、それからこれ合同鋼板というんですけども、合同鋼板を入れてやるとこの建物も丈夫になります。それでもしこちらの方向だけに筋交いを入れますと、こちらの方向に筋交いが入ったんです。そうすると今度は倒れません、全然。ところがこちらの方向には筋交いが入ってないで、揺らすとこういうふうにすぐに倒れる。それで同じようにこちら側にも筋交いを、ですから今この方向に2方向だけ揺れますけど、そうすると今度はもう実際にこれだけ、筋交いが少なくても、やっぱり筋交いがいかに丈夫かということの証明になります。